どの伝説をお聞きになりますかな？これはわしも好きな話。これは血に濡れた悲しみの物語。猛虎は対馬の双子を一人残らずさらい、その魂を捕らえた。対馬の民は双子らを救う勇者を求め、クロードたちが立ち上がる。囚われた双子らを追い、猛虎のもとへと急ぐ。クロードがたどり着いたのは猛虎のボールだが、囚われた双子はいずこへと消えたのか。街道に深く刻まれた車輪の跡が哀れな双子の行方を示している。クロードは後をたどった。猛虎兵の眼には暗い焔が宿っておる。魂がつながれている印だ。倒れたはずの敵が片割れの魂の力で死の淵からよみがえった。呪われた猛虎兵は倒れ、結びは解かれた。果たして荷車を見つけたが、双子の姿はない。唯一の手がかりは車輪の跡。それは森の奥へと続いていた。いざクロードは双子を救い出すべく車輪の跡を追う。おい。さらわれた双子たちは悪しき力で猛虎の勢力をさらに増すための贄となっていた。悪しき力の正体をクロードは知る由もない。今心を占めるは無事に双子たちを救うことのみ。猛虎の荷車は街道を進み、幾人かの番兵をつけて何かを運んでいた。
집중하라고.万平は全て葬った。あとは荷車を調べるのみ。荷車から身の毛もよだつものを見つけた。いくつもの真の像、双子たちから抜き取られたばかりのようだ。時すでに遅し、だが行き先を調べねば。双子の真の像を取り込むことで、兵たちは互いを結び合わせる力を手に入れた。つまりたとえ一人倒れたとしても、片方が生きている限り決して死ぬことはないのだ。クロードは敵の先陣を見つけた。残虐な猛虎兵を許してはおけぬ。傷を癒せそうだ。
一門の怒り。助かった。お主に礼を言おう。クロードにはかなわず敵は朽ち果てた。対馬の双子が食い物にされることはなくなったが、より大きな災いがまだうごめいている。魂を結び合わせられるのは般若というあやかしだけのはず。だがそれは別の機会に語ることとしよう。お話ししたい伝承はたくさんございます。どの伝説をお聞きになりますかな。さすがの目利きですな。
これはイオの物語。イオとは人ならざる者の税をこの世に生み出し、得体の知れぬ武々しき力と自らが抱える深い恨みを分け与えた般若税がさらなる力を得る前に、クロードはイオの成敗を誓う。呪われた兵の力の源はイオの怒り。そして根の深き怨念、イオが生きている限り、その兵もたやすく滅びん。イオを殺めたかに見えたが、ただの思い違い。殺したのはイオの傀儡に過ぎなかった。クロードを生け捕りにしろ。うちからあやつに食われている。どうか般若をお止めください。霊地の森に入ったようです。罪なき者を捕らえて切り刻み、深く恨み嘆かせることで、イオの分身たちは税に力を与えている。あやつら傀儡の命がある限り。あの日から対馬は我の血肉となった。古来より人は人を贄として生きるほかない。
主が切ったのは分身、我ではない。傷を癒せそうだ。イオの思惑を止める手立ては一つしかない。その魂を食われる前に僧侶たちを救うことだ。我もかつては人であった。だがあの忌まわしき火が全てを変えたのだ。クロードは鳥居を抜けると怪しげな村に出た。その光景に思わず息を呑む。誉れある魂を閉じ込め、イオの糧とすべく畜生のごとく扱っていたのだ。主の尽力は水泡にキスだけ。
イオの勢を全て倒さぬ限り捕虜を守りきることはできない。もはや手遅れだぞ。今捕虜を逃がし捕虜の体は無事であったが魂はとうに食われていた。捕虜の魂は救い損ねたがイオの分身を打ち倒し税を退けた。イオの声はもう届かない。なれどイオは敗れたのか、もしくはすでに他の地へ狙いを定めたのだろうか。さあゆるりと伝承に耳を傾けてくだされ。どの伝承に惹かれますかな。始めましょう。
これは禁断の闇の儀式と神々の物語。猛虎は自らの勢いを増すため闇の儀式を用いて三つ柱の神から力を奪おうとした。太陽の神アマテラス大神、月の神ツクヨミの御事、そして嵐の神サノオの御事。これら神々の力が尽きかけている。救い出せるのはクロードのみ。行くぞ。猛虎は重複した村で高間ヶ原への扉を開いた。神の力を奪うためだ。クロードは儀式を終わらせんと覚悟を決める。儀式は防がれ、高間ヶ原への扉は閉じた。だが新たな儀式がすでに他の地で始まっていた。クロードはその地を探すべく出立する。高間ヶ原の神々がクロードに語りかける。今や猛虎兵は我らの力を奪い神の加護を得てしまっている。悪しき闇の儀式を止め我らを解き放たない限り対馬を救うことはできぬと。ここでは3つの地で儀式が行われていた。一つは川辺、一つは野営、最後の一つは谷だ。そして神の力は吸い尽くされんとしていた。猛虎を倒すには神にも通じる力を得ねば。一つ目の儀式を止めたがまだ戦いは始まったばかりだ。
幸の錆となれ。また一つの儀式を止め、また一つの扉を閉じた。だがクロードの役目はまだ済んでいない。いや助かった。八幡の怒りさまでを言いますね。最後の儀式を止め、クロードはふーっと安堵の息をついた。しかし神はささやく。さらに強大な敵が残っていると。般若イオの下侍のもと、神をも恐れぬ闇の儀式が行われている。神々が正しいなどとは思ってはならぬ。我が闇に囚われていた時、神への祈りは聞き届けられず、やがて小さき命の木。我は得るべきものを得ているだけ。邪魔立てするでないぞ。イオの儀式の周りを多くの万兵が囲っていた。クロードは
あやつら全て倒さねばならぬ。復讐は何も生まんが構うものか。蒙古兵を倒す。伊予の儀式は終わりに差し掛かっている。般若は勝利を信じて疑わなかった。般若はクロード許すまじとたけり狂い、鬼と万兵を呼び出した。力を合わせるぞ。果たして鬼は全て倒され、儀式は潰され、般若の企ては実を結ばずに終わった。クロードの勝利だ。神々は解き放たれ、常の暮らしが取り戻された。こともなし、ひとまずは。お話ししたい伝承はたくさんございます。